吉田スタンプにしていいですよね。いいですいいです、はい、どこに何があるかちょっとスタンプしておきます。だからダンボールかなんか引いてたわけですか、下置くとき。そうですね、なんかそのプチプチでいいと思います。そんなんで、はい、はい、なんかプチプチしておいたら、あとここのコーナーにお花はかけ花にするかどうかで生発は移動しますが、あそこちょっと大きいお花にするんだったらあれ外しておきます、はい。なんか多分山口さんの大きい感じが、ああじゃあここ、そうだね、はい、じゃあ僕もこんな感じっぽいですか。あ、ほんま、まあ、なるほど。ここはなんて花なんですもんね。うん、これは下で使ってもいいです。あとこのコーナーにも花売ってるかなとはね思ってるけど、まあ先生勝則です。しがらきで殺到してます。今回はしがらきを中心に発表してますので、よかったら遊びに来てください。伊賀で陶芸している鈴木博文です。今回は政治を見ていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。伊賀で作刀しています福島です。今回は焼き締めを中心に持ってきています。ぜひ見てください。瀬戸で作刀しています山口です。よかったら見てください。ねえ、これってもうでも本当は汚いんで取ればいいんでしょ。そこにかけ花が一つ入れます。はい、はい、あの上ですか。そうですね、かけて高さはちょっと手ぐすく調整すれば、あ、水発って言いますか、水発長い紐がついてたんで入り口のところで使うかなと。ここにですか。あ、そっち裏
ったらもうここ一番後ろに座る。これ使うでいいですか。あ、そうです。向こうに多分、はい、はい、出てるのが、はい、よし、OK ですか。で止めた。はい。止まってるところで。Thank you.
これってバラ売り？それ組なんですよ。正しいだろう。